羽生結弦選手のオータムクラシックに注目していて、つい女子のフィギュアスケートの結果を取り上げるのが遅れてしまった。今季のザギトワ選手は思春期に差し掛かったことで、かなり身体のバランスや体調管理が大変だったようだ。なんと平昌五輪から身長が7センチアップしていたとのことで、練習も調整が難しかったようだった。ただ本人曰く変な感覚あったと言っていたが、初戦は世界最高記録を樹立し優勝だったが、ちょっと気になることがあったのだった。それは日本人選手に対する報道で、もう少し女子選手へのスポットが当たってほしいと、そんな気がしていたのだった。特にショートプログラム3位発進の三原舞依がフリー2位となる 138.28 点の合計 209.22 点を記録し、今季国際大会初戦で2位に入った。これに関しても多くの情報がなく、ザギトワ選手と比較すると三原舞依選手との話題が少ないのが気になっていた。三原舞依選手は17年4大陸選手権優勝という実力もあるのだが、日本のメディアも盛り上げてほしいと思ったのは自分だけだったのだろうか。ニュースを読んでみた。平昌オリンピック金メダリストでショートプログラム首位のアリーナ・ザギトワがフリーも1位の 158.50 点をマークし、女子世界最高となる合計 238.43 点で今季の国際大会初戦を制した。ルール変更に伴いシーズン前に昨季までの得点記録はリセット。ジュニアながら世界最高得点を記録していた同門のトルソワの 221.44 点を大きく上回った。これまでのシニア勢世界最高はキヒラリカの 218.16 点だった。格の違いを見せつけた。シンフリーはカルメン。五輪シーズンの昨季は基礎点が 1.1 倍だった演技後半に7つのジャンプ全てを踏み込んでいたが、新ルールでは演技後半における最後の3本のみが 1.1 倍と制限ができた。それでも上半身が黒、下半身が赤の衣装で登場した五輪女王は演技後半に高難度のルッツループの連続3回転ジャンプを成功させるなど、ほぼ完璧な演技。基礎点 1.1 倍のジャンプは3本ながら、昨季までの自己ベスト 239.57 点に近づいた。3つのスピンとステップも全てレベル4の最高評価と総合力の高さを見せつけ、歓声を受けると笑みを浮かべた。平昌五輪金メダルに加え、5月に秋田犬保存会から贈呈された子犬にマサルと名付けたことでも注目を浴びて迎えたシニア2年目。夏場には今シーズンの目標はクリーンに滑ってベストを尽くすことと意気込んでいた。グランプリシリーズは第3戦フィンランド大会と第5戦ロシア杯にエントリー。好スタートを弾みに世界の最前線を歩む。ネットの反応、圧倒的な演技でした。金メダルを取った後、日本のテレビだけでも相当な露出でしたし、他にもいろいろあったと思いますが、これだけ仕上げてくるのはさすがとしか言いようがないです。これまでのロシアのフィギュア金メダリストとは違って長く活躍してほしいです。平昌以来身長が伸びて苦しい状態が続いたが、よくここまで復活できたと思います。本人の努力と勝るの力でしょう。おめでとうございます。圧倒的な演技でした。金メダルを取った後、日本のテレビだけでも相当な露出でしたし、他にもいろいろあったと思いますが、これだけ仕上げてくるのはさすがとしか言いようがないです。これまでのロシアのフィギュア金メダリストとは違って長く活躍してほしいです。平昌以来身長が伸びて苦しい状態が続いたが、よくここまで復活できたと思います。本人の努力と勝るの力でしょう。おめでとうございます。トリプルアクセルや4回転ジャンプを飛んでいるわけではありません。すべてのジャンプを後半に詰め込んでいるわけでもありません。それでもこの点数、圧巻の演技でした。昨シーズンのプログラムとは一味違ったザギトワ選手の演技が見られて楽しませていただきました。今夏だけでも身長が2センチメートル伸びたとのことですが、短期間で調整して初戦でここまで仕上げられたのは本当に努力なさったのだと思います。今後ザギトワ選手がどんな演技を見せてくれるのか楽しみです。しびれるような切れ味鋭いカルメン、可愛いバレリーナだった昨季と打って変わって美しく強い情熱的な大人の女性への転身が見事にはまりましたね。鬼のようなつなぎとジャンプの入りと出の難易度の高さなのですが、信じられないことに初戦でもうすでに完成している。ジャンプ、スピンのクオリティもより高くなったが、
何より変わったのが SS とステップ。ずっとジャンプ後半を全て成功させてきたスタミナの持ち主だからこそ、最後あれほど複雑で激しく命を燃やすようなステップを滑り切れるのかなと。両方をガンガン殴られるような凄まじい迫力のステップにはしびれました。かっこよすぎた。すっかり強い女王になってしまったのね、と昨シーズンが遠い過去のようです。トリプルルッツトリプルループが着氷時のフリーレッグの処理でややもたついた以外は GOE が軒並みプラス4の嵐でした。これも完璧なら160点は優に超えてきますね。優勝するとは思っていたけど、正直一つくらいミスしちゃうかなと考えていました。とんでもなかったですね。ジャンプを後半に飛ぶことをいろいろ言う人たちにしっかり実力を見せつけることができて嬉しいです。この世界新記録を次に更新するのも本人なのかな。さらに綺麗になってカルメンのプログラムも良かった。おめでとう。このままの勢いで突っ走ってほしいです。昨季世界選手権のリベンジに燃えているのが伺えるようなハードなウニプロでした。体型変化もあり、金メダリストとして多忙であったにもかかわらず仕上がっていて脅威です。今季の活躍も期待できそう。ザギトワはすごかったけれど、マイヨちゃんの2位も伝えてほしい。シンリンよりも先に2位のマイヨちゃんじゃないのかな。だからレベルは評価じゃないって。メディアはテンプレフレーズの最高評価のレベル4をいい加減に是正してくれ。レベルは規定であって満たしたか満たしてないか。評価は GOE だよ。フィギュアに興味ないからだろうな。 PCS の説明も芸術面を評価する演技構成点がテンプレ。ザギトワはやはり他の選手と比べてもつなぎの豊かさ、スピード、キレがいい。トリプルルッツトリプルループはやや苦しくなってきてるが、まだまだできるのがすごいね。初戦でこんな素晴らしい演技、本当にすごいとしか言いようがないですね。ザギトワ選手に対抗できる選手はシニアにいるのかな。今年のロシアナショナルがすごく楽しみ。やっぱりザギトワ VS クルソワなのかな。ジャンプのミスもなく圧巻の演技だった。これが金メダリストだっていうような演技。身長伸びて成長期なのに初戦からしっかり演技できるって相当な器だね。ホフのショーではかなりふっくらめだった身体を見事に仕上げてきましたね。金メダリストとして露出の多いオフシーズンだったのに、ショートプログラムもフリースケーティングも新プロ、実にすごい16歳。このカルメン、ここから滑り込んでますます素敵なものに仕上げていくのでしょうね。楽しみです。世界選手権のようにフリーは崩れるかなと思ったけど、 C ですね。台風の目だったキヒラリカと20点の差ですか。4回転やトリプルアクセルがなくてもこの演技は素晴らしい。ジャンプに加点の余地もあるし、シーズンの本格的な開幕前にこの点数だと、終盤になるとどんな点数が出るんだろう。後半ジャンプに制限がかかった姿勢長期で今シーズン大スランプに陥るかと思ったけど、圧倒的な演技でした。プロトコル見たけど GOE と PCS がほんとえぐい。歴代の五輪チャンピオンって五輪終わったら本人のモチベーション低下等で消えていく選手が多いけど、彼女はそんなことなさそうですね。デススケでは転倒があったし、足首に包帯巻いてた時もあったりで、いつの間にここまで仕上げたんだろうと不思議なくらいの素晴らしい演技でした。エテリも本当に嬉しそうでした。笑い。新しい衣装も素晴らしく似合ってました。ルール変わって逆にザギトワには良かったのかもしれないね。体型変化で調整大変だろうけど、昨シーズンのように後半全ジャンプじゃないからその分負担も減るだろうし、圧巻。ザギトワ選手、忙しい中初戦でよく仕上げてきたね。三原選手も2位おめでとう。 209.22。 滑らかで可憐な演技だった。でも点差はおよそ30ほどか。3位のベルギーの選手も良かった。とりあえずロシアは置いといて、アメリカも若い子出てきたし、日本のライバルになりそうな新興勢力が台頭してきてるのかな。フリーも自己更新して完全復活で優勝か。来季のジュニアにもまだ負けそうにない感じ。エテリも嬉しそうに拍手したのが印象だった。後半に固めた全ジャンプをミスなく飛べる選手ですから、ルール改正されて余裕ができたのでは。
セカンドトリプルループが回転不足なしで飛べる選手というだけでもかなりの強みなのに、他の要素も完璧なんて他の誰も勝てなそう。優勝おめでとうございます。ザギちゃんの嬉しそうな笑顔、エテリコーチもニコニコ。4回転トリプルアクセルなしでこの点数、ピョンチャンオリンピックより良い点数でしたね。ダントツに強い。ロシアジュニア人の4回転組にも勝つ総合力、OP 金メダリストの実力発揮でしたね。おめでとう。大きな大会でも見ているような素晴らしい演技でした。衣装、スタイル、演技すべて揃っていますね。今からこんなに完璧で先が心配になるけど、ザギトワなら大丈夫な気がします。と、日本でも人気のザギトワ選手を中心に見てきたが、日本の女子選手も活躍を期待したいものである。今季の女子フィギュアスケートも目が離せない状況になってきましたね。